よし。よし。大仕事を終えた君は冒険者ギルドで仕事をこなす日常へと戻った。いらっしゃい。どれにするの？君が冒険者ギルドに届いている依頼書を調べていると、その中に魔法使いルカインからの依頼を見つけた。依頼内容にはルーン魔法のことが触れられていたが、ルーンをよく知らないため詳しい仕事内容はわからなかった。君はギルド長サミエルにこの依頼を引き受けると告げて、まずはルカインに話を聞きに行くことに決めた。戻ったか。君は詳しい依頼内容を聞くためにルカインの塔へと向かった。ルカインが出した依頼を君が受けたと伝えると、それは心強いと言って、彼は早速問題の説明を始めた。今でも聖域として僧侶から特別視される古代エリシア文明の遺跡がある。その神聖な遺跡が今悪魔たちに汚されている。浄化のために僧侶が派遣されたが、神殿を守るゴーレムが邪悪に返事、近寄れない。そこで教皇庁からルカインに相談が来たらしい。ゴーレムはルーン魔法で動いている。ルーン魔法でもう一つ新たにゴーレムを作り出し、神殿のゴーレムにぶつけようというのだ。ルカインに代わって聖域跡へ赴き、ルーン魔法を使用するのが今回の君の仕事になる。君はルーン魔法がどういったものか知っているだろうか。説明が必要と思うなら彼に尋ねてもいい。よろしい、お教えしよう。そう言ってルカインは目を輝かせ、ルーンについての講義を聞きとして始めた。ルーンとは精霊や妖精が各地に刻んだ魔法文字のことを言う。君もこれまでの冒険ですでに見たことがあるかもしれない。ルーンに触れると文字が輝いて浮き出る。ルーンは3文字の組み合わせで様々な超常効果を発する。それがルーン魔法と呼ばれるものだ。ただしルーンは精霊か妖精がその場にいないと超常効果を発現しない。長くなりそうなルカインの講義をかいつまむと、そんなところのようだ。ルカインはルーンの刻まれた石を君に手渡した。彫像の足元に刻まれた2つのルーンを指でなぞり、この石のルーンを足して3つのルーンの並びを完成させれば彫像は動き出す。ともかく君は現地に行ってルーンを探してみることにした。どれにするんじゃ。君はルカインの依頼を受けて古代遺跡の聖域へ向かう。そこでルーン魔法を使い彫像を。
神々の時代、人々は聖域に神々の世界を目指す巨大な塔を築こうと試みた。だがその傲慢さに神は怒り、都市もろとも滅ぼされたと言われている。かかってきなさい。任せね。上がり。君たちは悪魔との戦いで傷ついた女僧侶の戦士と出会った。彼女はこの聖域を浄化するために僧院から使わされたものだ。浄化を行うには彼女が運ぶ聖印を神殿の祭壇に掲げなければならない。足をやられた彼女に代わり、君が神殿まで運ぶしかなさそうだ。Thank you.
君はルカインが話したルーンの発動方法を覚えているだろうか。この先で行く手を阻むゴーレムを攻略するには、こちらもゴーレムを作るのだ。動き出した彫像を見て、悪魔たちが邪魔しようと集まってきた。君たちのゴーレムが神殿に近づくまでに破壊されないよう守り抜け。
神殿の中央にある祭壇には禍々しい石板が掲げられていた。君が聖印に入れ替えると、まばゆい光とともに遺跡は浄化された。君は祭壇に掲げられていた禍々しい石板を持ち帰った。君が聖域から持ち帰った石板には何とも言えない禍々しさが感じられた。ルカインに依頼解決の報告の際、この石板を調べてもらってはどうだろうか。迷える者よ、何の用かな。新たな脈動、安らかなる眠りを。君が寺院を出て喋っ、君がこの老人、これだけでは満足でない、話を聞き続け。いらっしゃい、どれにするの。どれにするの。受けた依頼は無事に解決したことをルカインに報告した。そのルーンストーンはそのまま譲るので、うまく使ってくれと彼は微笑んだ。今後君はルーン魔法についての研究資料をいつでも閲覧できる。また他のルーンストーンを彼から買うことも可能だ。君は彼への相談を思い出し、聖域から持ち帰った石板をルカインに見せた。彼は息を呑んで石板を調べ始めた。悪魔の古い文字で書かれた碑文はルカインにも解読が難しいものだ。書式からこの石板が何らかの契約を記していることだけはわかる。調べていくと碑文の中にルカインも知っている単語を一つ見つけた。悪魔の王マジノ・グスナ・イドラシンの名前が刻まれている。君はハッとなる。その名に聞き覚えがあったからだ。どこで聞いたのだろうか。ともかくルカインにはこれ以上わからなかった。おお、どれにするんじゃ。悪魔の王マジノ・グスナ・イドラシン、君はその名を聞いた気がする。どこで聞いたのだろうか。この町のどこかだったような。うん、戻って、依頼が来ている。
出て、戻って